今回は、焚き火の前でワインを飲みながら癒されたいと思います。あーでもさ、あったかいですね。めちゃくちゃなんかすごい自然の力を感じますねなんかよくこう耳を澄ましてみると、なんかスズムシの鳴き声とか聞こえたりとか、まあ、鳥の鳴き声とか聞こえたりとかして、自然の中に来ることがあんまりないので、本当に素敵な時間でした。はい、いやーいいですね。癒される、とっても。じゃあ柚子ワインいただきますね。まあ、あー、そっか、柚子だからこんな色ですよね。ういはい、ということでお疲れ様でした。乾杯。うん、あ、美味しい。めちゃくちゃ飲みやすいですね。美味しい。ちょっと火、ちょっと弱まってきたので、ちょっと火強めますね。お、来るかな？頑張れ頑張れ。兄が二人と妹が二人いるんですけれど、まあ、長女なんですね。なので、まあ、結構こう過保護じゃないですけど、なんか初めての女の子だったから結構こう大事に育ててもらって、なので人見知りが幼稚園児の頃から結構ありましたね。なんか幼稚園に行くじゃないですか。バスで通園してたんですけど、そのバスに乗る前になんか本当に幼稚園に行きたくなくて、すごいなんか泣いてましたで、泣いてたことは覚えてるんですよね。でもなんで嫌だったかとかは全然覚えてなくて、なんかおじいちゃん子だったんで、おじいちゃんに帽子とカバンを渡して、おじいちゃんが幼稚園に行ってきてって言ってたらしいそれはちょっと覚えてないんだけど、なんかそれぐらいもう人見知りがその時からありましたね。はい。なんか小学校3年生ぐらいの時から、やっぱそういうなんか男の子、なんか意識するじゃないですか。で、なんか、小学校って、席替えが、まあ、月に1回あったんですけど、その席替えで、隣になった男の子を好きになってました。1ヶ月に 1回好きな人が変わるって。横になったから好きになった。そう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 。小3の時は横になった男の子が好きな人だった、その月の中学で一番覚えてること、めっちゃ変なんですけど、なんか全然中学関係ないんですけど、コンタクトレンズを中学生からつけ始めたんですね。で、なんか朝登校中にコンタクトがなくなって、で、その日、一日授業をなんか片目しか見えてない状態で受けたんですけど、なんか帰りに、自分のスクーバーあるじゃない、スクールバッグについてたってことをめっちゃ覚えてる。中学のスクールバッグってなんか、自分でポスカで、なんか、デコったりしてたんですよ。そういう時代だったんで。そのデコってるスクールバッグについてたのをめっちゃ覚えてる。カピカピのコンタクトレンズが。中学の頃は部活辞めてからもう学校すごい嫌だなとか思って、学校もまあ楽しい時もあったけど、なんか家に帰ってパソコンでチャットするのがなんか幸せでしたね。当時は顔も名前も知らないような人たちと、でも今でもその人たち繋がってるんですよ。すごくないですか？大人になってから会った人とかもいて、なんか結構そのチャットしたりとか、まあ、
通話しながらゲームしたりとか当時からしてました。中学生の時はなんかちょっとどっちかというとあんまいい子ではなかったかもしれないです。なんか学校とかもなんかあんまり好きじゃなかったし、一回投稿したのに勝手に帰ったりとかしてました中2の終わりぐらいにすごい行きたい高校が見つかったので、そっからはもう1年間めちゃくちゃ勉強を頑張って真面目にしてましたねそれまではなんかあまり学校に行く意味がわからんなみたいな感じがあったりとかして、ちょっと不真面目な部分があったんですけど、中3からは結構真面目に部活をしっかりやり遂げたらよかったなって思います。今とか本当になんか運動とかしたことありますかって聞かれてもなんか答えられなくて、全然それで結構困ったりすることがあるんで、あとなんか上下関係みたいのをバイトとかあとそのこの業界の事務所の先輩後輩とかいうのあるんですけど、なんか部活に入ってなかったんで、なんか先輩の接し方は結構わかるんですけど、なんかモデル事務所に入った時も年下だったんで、後輩にどう接したらいいかって本当わからなくて、なんかそういうところは部活とかしてたらちゃんとこう培われた部分なんだろうなって思ったりしました。だからそうですね、なんか後輩とかなんかすごい距離を感じられてると思います喋りにくいじゃないけど、なんかすごい気使われてるなっていつも思ってます。私は気使ってほしくないのになと思うけど、憧れとしてはなんかテニス部の女の子たちがみんなすごく可愛くてイケイケな女の子だったので、先輩も同年代の子もテニス部憧れましたね高校の時も、まあ、結構なんか家が5人兄弟だったんで、なんか自分のことは自分でしなさいっていうタイプの家庭だったんで、まあ、バイトをしなくちゃいけなくて、なのでバイトをしてて部活に入っ、一応なんか入ってたけど月1しかないようななんか部活で幽霊部員みたいな感じだったんで、なんかそのねバイトもまあほどほどにして本当はまあ部活とか頑張れたらよかったなって思いますね。さあというわけで皆さんソロキャンプ楽しんでいただけましたでしょうか。なんかこうやっぱ火の前ってすごい落ち着きますねなんかよくさ火の前では嘘をつけないとかさ言うと思うんですけど、まさにそれをなんか今体感しましたはい、というわけで皆様ソロキャンプ、楽しんでいただけましたでしょうか。ありがとうございます。沖縄のねライブ配信で本当に急遽決まった企画だったんですけれども、私自身ね本当に美味しい食材と美味しい飲み物と、ジェータとね楽しませていただきました。この動画が良かったなと思った方はチャンネル登録、グッドボタンぜひぜひよろしくお願いします。今回紹介したワインの詳細は概要欄に貼っておきますので、よかったらそちらをチェックしてみてください。それではバイバイ。